Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! Ultimates deployed! 俺は不平等に人を助ける。Understood. Thank you. 王法は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。俺は強くなるんだ。ここまでだな。気を失ってた。不平等な現実のみが平等に与えられている。払います。俺の性別も知らず恵みなんて名前をつけた。どこかでのうのうと生きている。サラチみてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。自分の良心に従って人を助ける。純粋、後悔、知識、人間の負の感情が呪いの身だ。病気を失ってた。自分の良心に従って人を助ける。なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。 Well played. 俺の性別も知らず恵みなんて名前をつけた父親。今もどこかでのうのうと生きている。疲れた。なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。悪人が嫌いだ。サラチみてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。いいが王法は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。俺は強くなるんだ。病気を失ってた。自分の良心に従って人を助ける。
因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。後悔の恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。払えたか。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。疲れた。みんな嫌い。更地みてえな想像力と感受性で不平等な現実のみが平等に与えられる。俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は今どこかでのうのうと生きている。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。自分の両親に従ってきた。全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。平等な現実のみが平等に与えられる。
俺の性別も知らず恵みなんてない。 法は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。悪人が嫌いだ。サラチみてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。全部払えた。平等な現実のみが平等に与えられている。疲れた。自分の良心に従って人を助ける。強くなる。そのためなら何だって。儚く見上げるな。不愉快だ。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。不平等な現実のみが平等に与えられている。Launch
神さん、後悔の知事、人間の負の感情が呪いの源になる。 Request backup. 俺の性別も知らずめぐみなんて名前を付けた父親がどこかでのうのうと生きている。 An ally has slain Lord. Initiate retreat. Slain. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。俺の性別も知らずめぐみなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。 不平等な現実のみが平等に与えられる。